要ですわ。ありがとうありがとう。乾いてるよ。ありがとう。これ見せたら終わるやつ。ライター忘れてた。本当？お手がね。雨降ってるけん湿度が高いけんね。頑張れー。じゃあ次のいい仕事します。カプシュルートから仕入れたやつやけどな。そうだね。うまい。わさびいる？いらない。いらない？いただきます。おいしい。な。頑張れ。ダメです。火がつかんわ。
めっちゃ黒い煙。よし。うまい。胡椒と塩の出の量が違うな。美味しそうやね。焼けたかどうかちょっといってみよう。熱い。よいしょ。よいしょ。どうしようかね。よいしょ。こっちはいい。よいしょ。熱い？うん。結構しっかり焼けちゃったね。美味しい。美味しい。うん。うまっ。うん。スプーンなかったっけ、お箸入れみたいなやつ。あるよ。あれちょっとスプーン取ってほしい。そういうのは先に言ってほしいな。えへへ。ありがとうございます。あ、でも雨ちょっと少し収まりつつあるのかな。天ぷらの味しかせん。天ぷらしか入れてないじゃん。それ何？これ薄口。いつもの。それ最初に入れたのは？薄口。うん。じゃあ薄口が切れましたね。
ネギ坊主？てらっしゃい。全然違うんだ。てらっしゃい。雨降ってきた。雨めっちゃ降ってきたね。通ってんの？撮ってる。あ、そうなんだ。夏丸くんのなんでそんな引っかかりそうなやつ言うと夏丸くんのなんで最後まで言わんと夏丸くんのよし。ちぎっては投げ、ちぎっては投げ、ちぎっては投げ、ちぎっては投げ。豆腐豆腐入るかな。ちょっとそのクールにいいやに入れて冷凍して黒はちょっと合わないな。あ、寒い？ちょっと寒いか。お肉も出すよ。そうだね。みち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 。あ、ちゃちゃ。僕全部入れる？お腹いっぱいになるな。あとゆで卵と温玉がある。ゆで卵と温玉？ 2種類もある。ゆで卵のなんだろう、温玉。あ、ドーン。真っ暗だね。よし、食べますか。はい、どうぞ。ありがとうございます。よいしょ。
あったまる。うますぎて馬になったわ。あった。おいしい。また弱くなった。消しねえなこのガス。私が振っとこうか、うちで。すげえスーパーで買ったやつ。また弱くなった。あ、震えない。ダメだ。振り方が下手い。温めてもダメなの？熱じゃないと。あ、傾きやない？ほら。ね、おかしいよね。でもガスってそういうもの？違う。なんかほら、液が出てるとかやったらさ、横にしたらだんだん減ってきてね、液が出らんくなるとかわかるけどさ、ガスってそんなもんだっけ？違うと。これぐらい傾けんとダメみたい。おいしい。ちょっと甘くしたい。よかった。どうしようかなと思って。なんか鍋焼きうどんみたいな。すき焼きうどん？なんかそういう感じ。お待たせしまして。ありがとうございます。ニュースな。すごい斜めにするとめっちゃ火力出てきた。どういうことやねんこのガス。それさ、ゆで卵じゃないの？これゆで卵や。そうだよ、ゆで卵のそういうことか。なんか温玉なんつったらいいんだ？半熟ゆで卵。そうそう。じゃあありがとうございます。もういい？火が収まってきた。うわ、これも直ますすかね。全部直しとって。バーティー。志村けんみたいな。ああ。最近のさ、ちっちゃい子っていうか若い子に志村けんって言ってわかるかな？わかるやろ。幼稚園生は。だって日曜日に志村動物園やってるし。だけどそういう動物のおじさんって思われとって、なんか志村後ろ後ろとか言う人と思われてなさそうと思う。ドリフの人って。そうそうそう。それはまあないかもね。
ないってイメージが、うんなんかいいおじさんみたいな感じでおじさんタレントみたいな感じで思われてそうと思う。バカ殿のイメージもちょっと際どいよね。あれだってバカ殿最後にやったのいつだろう。だいぶ昔な気がする。つけんのかなこれ。わかんない。心配になるんだ。え、消したいの？弱火でつけときたい。なんかスーって言ってるよ。大丈夫かな。これやっぱこうちょっとさ、なんかその弱火の高さに傾けとかないかんね。はい、できました。光で入ってない。真っ暗だ。キー温玉入れてもらった。味ね。いただきいただきま。ますす。なんだか。あー、水ごそうが欲しい。うわ、ブイブイ言ってる。え、怖い、大丈夫こいつ。アルコールティッシュ取って。一回消すか。超貴重なアルコールティッシュ。湯たんぽー。今何度？うん。温度6度ぐらい。そっか。湯たんぽ早くできんかな。